小金町、南大田、井戸ヶ谷と組み合わせ寄りのお客様は、普通またはエアポート急行をご利用ください。お客様にご案内いたします。ただいま、この電車の先は踏切道にて、異常を知らせる信号がついておりましたため、安全確認のため速度を落として運転いたします。踏切の安全の確認が取れ
Sendai Line. Please transfer at this station.